から中に入れて長谷川決まりました。さあ熊本はマクリーン、マクリーンダンク、ジャメールマクリーン。坂田外からスリーポイント、ようやく来ました。坂田当たる、ショットクロックは10秒。外から星野のスリーポイントはマクリーンか、いやここはナルシスダンク。中に入れてマーテル、マーテル、さあフェルプスはフェイダーウェイ決まった。これはしかしなかなかタフな体勢からのショット、フェルプス。さあここはディフェンスリバウンドから走りたい熊本、駒澤、駒澤が行きました、ダンク、ジャメル・マクリーン、ナンバーワンのマクリーン。外からウッドベリーだ、ウッドベリー来た、ウッドベリーのスリーポイント。さあここはディフェンスリバウンドから、さあ走れる熊本、ウッドベリースリーだ、来た、来ました、連発、熊本が逆転。ここはスリーを打たせないという、あーそれでも打ってくる、止まりません、テレンス・ウッドベリー、ウッドベリー迷わず打ってくる、なんとかここはディフェンスリバウンド。久しぶりにウッドベリーのシュートが落ちるところを見ました。あーここはフェルプスだ、レーモンド飛びた、スリーポイント。さあ愛媛にはこの人がいます、アタッカーヘイモンド、外から飛びた、飛びた、広明スリーポイント今日5分の5。このウッドベリーだ、ウッドベリー外はたいて、さあ2秒、1秒、ショットクロック決めた、ショットクロックギリギリ決めていきました。神里長文ポゼッション、クロックは10秒切って、古野のスリーポイント来ました、勝負どころ、このポゼッションで勝負を決めるブザービーターが出るかどうか。古野中に入った、フェルプス決まった、フェルプス決めた、3点差です、 1.8 秒。さあ次を狙うかどうか、決まって、決まりました。2点シュート、2点シュート。